消費 TV サブチャンネル豪華プレゼント企画、サブチャンの方の登録者が1000人達成したらあるものをプレゼントしようかなと思います。はい、そちらのグローブがバヨーこちらです。あ、光ってる、やばい、ピカピカ。今チャンネル、サブチャンのチャンネル登録、もちろんですで、そちらのサブちゃんが1000人を超えたら、こちらのグローブをプレゼントというふうにさせていただこうかなと思います。はい、で、こちらのグローブもね、まあ、コメントして、サブちゃんの方にももちろん、コメントしてもらって、はい、その中でね、コメントしてくれた方からプレゼントさせていただこうかなと思っております。4月からまた新たに翔平 TV パワーアップしていきますので、皆さん、引き続きメインもサブも、チャンネル登録、コメント、グッドボタン、よろしくお願いします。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 よろしくお願いします。お願いします。じゃあ、本当はね、小学生だったんですけど、出身だって、まさかのボーイチャンネルと試合ができるってことなんで、で、今まで去年の夏ぐらいから初めて対戦してずっと負けてるんですよ。今日先発ユーポンらしいんで、知ってますユーポン、知ってますよね、ユーポン一番してるでしょ。ユーポンなんで、ちょっとみんな打って全員回るように、一応3イニングだけらしいんで全員回るように見ましょう。そして勝ちましょう。よし、で、1試合目終わったらまた2試合目あるので検証試合らしいんで勝ちましょう。はい、ちょっと軽く自己紹介いいですか。ビオのオッチョです。お願いします。お願いします。お願いします。田島です。よろしくお願いします。よし、浜松から来ました、ニーデ神宮接骨院のニーデです。YouTube ニーデメディカルベースボールチャンネルやってますので、よかったら見てください。お願いします。お願いします。浜松から来ました、鈴木です。シニアリーグでコーチやってます。よろしくお願いします。こんにちは、浜松から来ました、大輝さんの、教え子の平峰です。よろしくお願いします。僕もやった方がいいのかな。知らねです、趣味で野球やってます。よろしくお願いします。絶対違う、絶対違う。翔一郎です。よろしくお願いします。お願いします。岸本です。よろしくお願いします。お願いします。関根です。よろしくお願いします。お願いします。どうもクレイジーピーです。下関で YouTube やってます。よろしくっす。ヘトトです。よろしくお願いします。そんな感じで、全員野球でいきましょう。お願いします。お願いします。はい、どうも、実況は私、良平が務めさせていただきます。お願いします。まずは大井さんをはじめディッカーズの皆さん、試合ありがとうございます。本日のオーダーはこちらになります。1番にセカンドでヒロト、13番にショートで良平、14番指名打者翔平 TV となります。2番から6番までとんでもない打線ですよね。これでユーポンを打ち崩していきたいと思います。はい、まず先頭はヒロト。これはね、相方のユーポンとの対決となるので、ぜひぜひドンと打ってほしいところですね。はい、そんな中での第9名、はい、これはインコース、ちょっと甘めかもしれないですけど、見逃しでストライクです。ユーポンもね、僕前対戦したことあるんですけれども、その時よりストレートも速くなってますし、大井さんとご飯に行っているからか分かんないんですけど、体もちょっと大きくなってるような気がするんですよね。はい、そしてこれ打ってセカンドの裏にフラフラと上がったところ、これが落ちる。ヒロト、ナイスバッティング、ナイスバッティング、まあ、ポテンヒット、ヒットはヒットですからね、ナイスです。はい、続いて2番はリオのオッチョさんとなります。リオの副代表のオッチョさん、リオのグローブ最高でした。そしてオッチョさんね、甲子園ボーイなんですよ。その打力をぜひユーポン相手に発揮してもらいたいところ。これは高くレフトに高く上がった打球だが、これはレフト馬淵さん追いつきそう、追いついてレフトフライ、角度めちゃくちゃ良かったんですけどね。はい、続いては指定対決となります。ユーポンの師匠クレイジーピーさんが打席に立ちます。ユーポンの師匠っていうか、まあ、みんなの師匠ですよね。はい、これカーブでまずストライクを取られます。ユーポンのカーブって縦に大きく落ちるんですよね。このカーブがすっごいやらしいんですよね。はい、続き2球目、これストライクでヒロトが走ってセーフ、なんとか通り成功。ヒロトって足速いと思ってたんですけど、意外とそうでもないのかもしれないですね。ギリギリだったんでね、今度ちょっと 50m 走対決でしてみようと思います。はい、打席の P さんはこれは、おー、危ない危ない危ない、ありがとうございます。カーブいいっすよね、これ本当に。さあ、 P さん意地を見せられるのか。これは大きく外れてボール、キャッチャーよく止めましたね、これ。はい、2-2 となって、これちょっと外れてボールとなり、フルカウントとなります。これはヒロトスタート切って、そのキャッチャーも落として、スキューとホーリーでチャンスが拡大となります。続くバッターはみんなの兄貴分、田島さんです。はい、これ打ったショート、これあ、ヒロト挟まれて逃げ切れるか、ただアウト。でもこれヒロトナイス挟まれたと思うんですよね、僕からしたら。あの辺りだとゲッツーも考えられたので、よく挟まれたなと思います。
続くは強打者翔一郎くん。これは打ったーセンター、これは超えるかー、超えたーセンターオーバーとなります。これでセカンドランナー P さんが帰ってきて、まずは先制、そして田島さんも帰ってきて2点先制。初回で2点取れたのかなりでかいですね。でこちら先ほどのリプレイとなります。 SD ゴルフ&ベースボールでこの前にヒロトが絶対野球してたんですよね。翔一郎くんがこのおかげだって言ってくれてたので、まあヒロトよかったね。はい、続いて6番元プロ白根さんです。豪快な打球が放たれた、これはどこまで飛ぶんだ、ぐんぐん伸びてフェンスダイレクトです。これでセカンドランナー翔一郎くんが悠々ホームイン、さらに1点追加となります。でもこれ打った瞬間でしたよね。グリーンモンスター並みのレフトのネットがなければ完璧に入ってた打球です。はい、続く7番関根くんも続くことができるのか、いいね、豪快なスイング、いいですね。関根くん埼玉の強豪高校出身なのでね、ぜひその力を見せてもらいたいと思います。いやこれもいいスイング、ワンボールツーストライクとなり、これもカーブを振らされて三振、3球とも同じようなボールでやられてしまいました。先発マウンドには新出さんが上がります。わざわざ浜松から来てくれたんでね、翔平ちゃん楽しんでいっていただければなと思います。そしてディッカーズの1番にはユーポンが入ります。これ初球ストライク、外ギリギリいいとこ攻めますね。はい、なんかユーポンの打ち方がちょっと角中選手っぽいですよね。はい、これ打球はセカンドヒロトの元へ、はい、ファーストアウト。いや相思相愛かよマジで、なかなか狙って相方のところでは打てないですからね。はい、お次はドンと威力のあるストレート、いや気持ちいいですね。新出さんのピッチングフォームかなりダイナミックですよね、僕めっちゃ好きですから。はい、お次の球はファールとなり追い込みます。はい、3ボール2ストライクとなり、次の球はこれが高めに外れてボールとなってしまいます。力のあるボールなんですけれどもね。お次はグラードン真淵さん、初球ストライクとなります。本当にどこまで飛ばすかわからない方ですからね。あ、これ、あー申し訳ない、頭部への支給となってしまいます。なんか当てといた側からして申し訳ないんですけども、皆さんヘルメットはかぶりましょう。はい、ピンチなのか、抑えることができるのか、これ、おー、やっぱ威力あるな、まっすぐにいいボールいってますね。ワンボールワンストライクとなり、お次のボールはい、コースに行ってるのでなかなか前に飛ばされないですよね。はい、追い込んでからこれサードにフラフラと上がった打球、ただこれインフィールドフライが宣告されず、キャッチャーが自ら踏んでアウトとなります。でもこれ僕のミスなんですよね、僕が最初からサードに入ってればもしかしたらゲッツーとなってたかもしれないので、いや申し訳ないです。ここで対するは強打者植木さん、これ植木さんやっぱスイングすげえなー。ピンチで果たして植木さんを抑えることができるのか、これはセンターへ上がった打球、これ田島さんが前進してきてアウト、ナイスピッチング。初回ゼロに抑えられたのは大きいかなと思います。次回以降もディッカーズ戦お届けいたします。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございます。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破。皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。